はい、どうもちは、カイドゲタでございます。今日はですね、私巣鴨にやってまいりました。巣鴨でございます。約ですね、この3年ぶりになりますね、ちょっとインタビュー企画をやりたいと思います。で、今日のインタビューなんですけども、つまり日本保守党を知ってますか、もしくは百田直樹さんを知ってますかっていうね、ちょっとね、巣鴨の人たちがね、知ってるかっていうね、ちょっとインタビューしていきたいと思います。それでは行きます。日本保守党ってご存知ですか？うん、あ、日本保守党ご存知？あ、それは分かんない。分からないです。保守っていうのはね、住民党とかそういうのを保守、そういう感じですけども、保守党の党首の方がね、あ、党首があれなんですけどね。あ、いたわね。あ、百田直樹。あ、そうです、百田直樹さん。お父さんもね、本はよく読んで、あ、本はよく読んでるんですよ。うん、あ、どっちかというと高畑ね。ちなみに何の本を？あの、海賊になった。あ、で、今はそのどの政党を支持してるとか。あ、私は、ね、立憲民主党。あ、立憲、あの、あ、でも結構意外ですね。立憲を支持されてるけど、その百田さんも受けた。まあ、いいんじゃないかな。日本保守党ってご存知ですか？知らないです。あ、知らないですか。あの、百田直樹って方に。あ、はい。あ、百田直樹さん知ってる。本は何か読んだことがある？いや、ないですね。あ、ないですか。どこの政党に？結果的に見ると、やっぱ自民党です。あ、やっぱ自民党。最近は、あの、維新、あ、維新も結構注目してます。日本保守党ってご存知？名前だけ。あ、名前だけ。はい。僕は名前だけ聞いたことある。はい。あ、その党首の名前は聞いたことある？いや、知らないです。あ、知らないですか。はい。百田直樹。全然知らないです。あ、知らないですか。見たことある。あ、知ってます。だから作家ですよね。はい、本書いてますよね。そうです、そうです。はいはい、知ってます、知ってます。あ、こちらこれは百田直樹さん。ああ、うん、思い出しました。本はよく知ってます。あ、どんな本を？なんか結構に右翼的な、こうに古い日本を取り戻そうみたいな。ああ、そうですね。まあ、ちょっと右寄りの。ね、右寄りですよね。そうですね。うん、ちなみにこちらの方は名前は、あ、知らないですか。有本香織ってこと。あ、知らない。知らない。ああ、シャキタナさんはまあご存知。あ、知ってます、知ってます。はい。本見たなんか見たことは。本は読んだことはないんですけど、はい、本が結構売れてるっていうのは知ってます。はい。あ、ちなみにあれ、選挙はなんかどこに入れるんですか。行ってないです。あ、行ってないですか。あ、そうだね。はい。なんかし、じゃあ消極的にこの党かなみたいな。自民党はなんかのちょっとなんか最近裏金とかいろいろあるし、そろそろ違う政党が取ってもいいんじゃないかなとは思いますね。まあ、ちょっとご存知なければこれを機に。あ、はい、わかりました。日本保守党ってご存知ですか？わかんなかったので。百田直樹って聞いたことがあるけど、とか、あ、聞いたことがある。とか支持してる政党とかは、もう自民党しかないじゃん。あ、自民党ですね。うん、共産党はあまり過ぎてもね、しなくて。あ、うん、そうだね。あ、じゃあもう選挙に行くときは自民党に入れるっていう。一応なんとか、ね、うん、一応ね。もう日本保守党ってご存知ですか？自民党とか。あ、そうです。共産党とか、そんなやつがあまり知らない。知らないですか。百田直樹って方ご存知ですか？名前は聞いたことがあるけれども、この人とちょっと、ああ、テレビでちょこちょこ見ますね。テレビでちょこちょこ見る。ああ、この方ちょっと見たことあるぐらいで。そうね。ああ、日本保守党ってご存知？知らない。あ、知らないですか。あ、知らない。じゃあ、あの、百田直樹ってことですか？あんまり分かんない。あんまり分かんないですか？ああ、分かんないです。あの、選挙ってどこに入れてるとか。その時によって。その時によって、うん、自民党入れたり、はい、共産党入れたり。あ、もう知り合いが立ったりすると、はい、そういう感じ。知り合いが立ったりするんですか？立ったり、ほら、そういう知り合いの系列で、はい、だから決まってない。あ、決まってないですね。うん、日本保守党ってご存知ですか？分かんないですか。あ、じゃあ百田直樹って方ご存知ですか？知らない。知ってる。知ってる。あ、そうです。あ、そうですね。そうですね、小説書いてる方。うん、ああ、そうですね。あ、じゃあなんか本読んだりとかは？いや、してないです。あ、してないですか。うん、あ、選挙はどこに、なんか党、票入れるとか。とりあえず、自民党かな。あ、自民党で。あの、日本保守党ってご存知ですか？申し
し訳ありません、存じ上げませんでした。あ、皆さんご存じない感じですか。私も初めてお聞きしました。あ、じゃあその当主の百田直樹って方ってことですか。あ、知ってます。あ、はい、あ、ゼロの、そう、永遠のゼロ、はいはい、あ、その百田直樹って方が立ち上げた政党が日本保守党っていうんです。あ、そうなんですね。あ、そうなんですね。あ、知らなかったか。はい、それは存じ上げませんでした、申し訳ありません。あの方の本は好きです。あ、そうなんです。どういう本を読みますか。はい、いや、やっぱり永遠のゼロとか、あ、もう一つはあれか、その後の整形、整形で顔を変えていく、あ、それと、うん、とか、なんか、もう一個あって、泣いた泣いたっていう。でも、あ、ちょっと忘れちゃいましたけど、でも好きでした。海賊を呼ばれた男って。ああ、はい、それもそうです。それも、そうですね。だから、どこの政党なんか支持してるか。私は自民党。あ、自民党。自民党はどうですか、自民党。私も自民党は。どこが総理ですか。はい、というわけでですね、今インタビュー終わりました。インタビュー結果なんですけども、日本保守党は知らないですけど百田直樹さんは知ってると、こういう結果になりました。まあ、今後ね、まあ、こういうインタビューちょっとやっていきますので、もうちょっと一つお願いしたいんですけどね、日本保守党を支持している皆様、これこの動画ねちょっと拡散してくださいね。これ本当にお願いしますよ。今度からはね、これ今今日はねちょっと巣鴨でやりましたけど、今後は、渋谷、原宿とかね、若いところにね街で行きますから、皆さんの拡散能力、拡散どんどんしてくれればね、私もねやる気になりますからね、ぜひお願いいたしますよ。拡散してくださいね、お願いしますよ。それではありがとうございました。